時は来た。死ぬられた螺旋の頂点に立つ者たち、決闘の場に進むがいい。いい目をするようになったな。ありがとう。ここまで来たら言葉はいらない。はい。負けたくねえのはどっちも同じだ。恨みっこなしで行くぜ。貴様もついていないな。イルカ、一人で抱え込まないで。何度だって立ち上がってみせる。来られるものなら来てみろよ。この刃の切れ味、思い知るがいい。僕の進む道に立ちふさがるな。何度だって立ち上がってみせる。おりゃ！すまないな。今の私は手加減などできない。僕の進む道に立ちふさがるな。せめて痛みだけでも、これだけあれば。ここだ！死を司る炎よ！コンビネーションが決まらない。イルカ、どうしたの？どうした？まるで息が合ってねえ。ダメだ、私は戦えない。この戦いに勝ったところで、国に戻ればお前を殺すことになる。だからそんなことはさせない。僕と一緒に新しい国を作ろう。お前はなぜ私を恨まない？どうして今そんな話を？なぜ恨まないかと聞いているんだ！エッシャ、今がチャンスよ。いや、少し待て。イルカを恨めば父や母は帰ってくるの？だから僕はイルカを恨まない。それじゃダメなんだ。わからないのか。私はお前に許されることが一番辛いんだ。イルカ、お前は立派だよ。血で汚れた私に、お前は眩しすぎる。エッシャ、もうこれ以上は。イルカが自分を許せないならそれでいい。来い、僕のために戦え。僕の国のために力を貸せ。シャン、お願いだよ。僕にはイルカが必要なんだ。分かった。私のすべての力をお前のために捧げよう。ごめん、エッシャ、待たせたね。別に構わんさ。続きを始めようぜ。簡単には死んではくれないか。僕の進む道に立ちふさがるな。よし、ここまでとは。せめて痛みだけでも、これだけあれば。燃え尽きろ。イルカが倒れたことで敵は油断している。だから今が。おりゃ、イルカ、僕らはまだ終わってなんかいない。この代償、高くつくと思え。痛みに溺れ、もだえなさい。
この刃の切れ味、思い知るがいい。どう動けば。間に合って。痛みが。踊り狂え。燃え尽きろ。大発見の豪華よ。引くことなどできぬこの身だから。僕の意地貫き通す。手遅れになる前に、足りない分は信念で補う。来て、燃え尽きろ。引くことなどできぬこの身だから。イルカ、一人で抱え込まないで。手遅れになる前に。感覚は戻った。何？遅い。嘆きの川の氷河よ。私が打って出よう。この芯、そう簡単に折れると思うなよ。何度だって立ち上がってみせる。その能力は危険すぎる。おりゃ、ゲノム、私が打って出よう。どう動けば。その身に宿る狂気よ。生命の果実よ。オンリーヌ。ニルカと一緒なんだ。まはっ、流れを変えるぞ。幕を引く。この戦いに勝利できたこと、これほど誇らしいことはない。立派な戦士になったじゃねえか。ありがとう、エッシャー。これからもイルカを大切にね。うん、イルカ、シャモを頼むぜ。あ、さて、そろそろあの気味の悪い奴が出てくるもんかな。そうね。お前を守ってやれなくて。私こそごめんなさい。力が足りなくて。あの世でまたお前と会ったら、今度は初めから仲良くやってな。そうね。もう剣で切りかかったりはしないわ。そうしてくれ。これであの世での楽しみが一つ目だ。
エッサ、ミエサ、忘れないぞお前たちのことを。